下部2台で猪苗代湖に一泊キャンプに向かう。天気よし、準備万端。さあ張り切っていきましょう。6時ぴったり相棒が迎えに来ました。え？マジかよ。どうも顔色が悪い。明日は雨なので今日一日で明日はやめましょうという話です。何を言ってらんだおい。まったくリバナをくじかれましたが、ここでくじけてはならぬ。天気がいいんだから行けるところまで行きましょう。せめて銀山あたりまで行きたいのですが、どうも上の方で土砂崩れがあったようで、途中から引き返してきたというバイカーに押し入っていただき、ここで断念し群馬の方に回ることにする。それでは榛名湖に行きましょう。え？疲れたから榛名湖はやめて。やんば通って志賀高原に登って帰ろっそ。え？マジか。ということで、やんばダムのそばでも降って帰りますか。このトンネルを越えるとヤンバダムのドライブインが、ドライブインってやんかい、あるので、そこで休みましょう。そばどころヤンバ、天ぷらそばの大盛りを頼んでみました。ごちそうさまでした。おい、この天気ですよ、大丈夫かおい。まあ胃袋はパンパンなので張り切っていきましょう。Deep house beats like stars twinkling in the sky.
道の駅北信州山之内。相変わらず暑くてよね。ここで恒例のソフトクリームをいただき、胃袋を冷やす。ってかっさい。今日のお遊びはここまでです。同伴者に感謝し、またの機会を楽しみに。楽しい楽しい一日でした。今日の収穫はこれ。